次のディレクトリに転送成功。パイセンどう？さくら異常だし。さくらディレクトリ移動異常だし。意図的にオーバーフローを起こして、その隙にセキュリティホールを抜ける。クラックとしては古典的だけど無茶しすぎよ。大丈夫なの？さくら見ての通りピンピンしてるよね、小隊長さん。もうおじいちゃん、人格データなんだからご飯は食べなくても平気でしょ。そういうのはマジいいから。さくらどうなの？ご心配なく。あの多重人格メガネの人格データは無事にサルベージできてるよ。あんな状態になった人格データ大丈夫なの？本来の人格をちゃんと分離できてるんでしょうね。3人分の人格データ、当たり確率は3分の1。基地と出たか京都出たか。ちょっと彼は今どこ？会いに行くわよ。いた、ハーメス・マーキュリー。無事なの？体の具合は？ほう、これはこれは、レディー・ユノ。身体面の調子という意味では良くも悪くもない。この世界では肉体は物理的な存在ではないからだ。精神面においては多少混乱しつつも、今この場に俺の人格データが元の状態に保たれていることに驚きを隠せない。そもそもめっちゃ元気だよ。うっとうしい。ハーメス、よかった。ハーメス、人格データに問題はないのかね？おかげさまでな。だがどうやって俺の人格データを分離させた？モビルアーマーとのコネクターになっていたガンダムラトレイヤーの防壁をくぐり抜けるウイルス型サルベージプログラムを作ったのよ。あなたには聞きたいことが山ほどあるし、同じプログラマー仲間として助けたいとも思ったから。ならば俺が知っていることは全て話そう。仲間へのせめてもの礼として。管理システムを制御するコード・マクスウェルズ。現実の歴史を書き換えようだなんて、とんでもないことを考えてたのね。シンギュラリティ、シンギュラリティ。そして必要としているのは全てのガンダムを凌駕するガンダムのデータ。奴の居場所を突き止めるためにはやはりブレイク修正が必要だ。この階層には5つブレイクミッションがあって、修正後のトゥルーミッション再登録も含めると全部で10ミッションもあるね。そんなに？こんな量、間違いなくここに管理システムがあるようね。さくら、ブレイク現象の共通点は？全てそれぞれの歴史における重大な戦いだね。つまりガンダムの最後の戦い。そしておそらくこの修正が終わった時、プログラムテオスは完成する。じゃあブレイク修正できないじゃない。私たちはどうするのが正しいの？私もちょっと考えたけど、私たちの人格はここに囚われたままになっちゃう。一生ここで暮らすのか、小隊長。ブレイク修正をしないという選択はおすすめしない。すでにレディ・ユノが手掛けてしまっているからだ。歴史改変も含めてな。ちょっと待って、全てのブレイク現象の修正が終わらなければ完成しないんじゃ。忘れたか、この G ユニバースは巨大なシミュレーターだ。育成層、歴史のシミュレーションを繰り返すな。繰り返す。ユノのプログラムも繰り返す。そう、そのプログラムをもとに、いつかいつかプログラムテオスは完遂される。何千何万年とかかるかもしれない。時間稼ぎはできても解決にはならない。やはり管理システムを見つけないといけないのね。さっき方法があるって言ってたけど。うん、見つけるのは多分できると思う。でもそのためにはブレイク現象を修正しないと。え、でもそれじゃあコード・マクスウェルズに協力することになっちゃうじゃない。トゥルーミッション再登録の際、
管理システムは必ずデータにアクセスする。その隙に追跡をかけるのだ。完成を阻止したいのに、完成させないと相手の場所がわからない。こっちも飛んだパラドックスね。その通りだ。パラドックス同士のぶつかり合いになる。覚悟を決めたまえ、レディユン。小隊長君、先陣を切ることになる君もだ。決まったらブリッジで最後のブレイクミッションの説明をするよ。私たちの宇宙世紀に西暦が続いた人類の革新の歴史、デビルガンダムの火星の革命か。ブレイクミッションは過去最多の5つね。宇宙世紀0093、シャアの反乱、アムロどうなる、アクシズ逆襲のシャア。歴史はその後も紡がれていく。宇宙世紀0096、ラプラスの箱をめぐる戦いも工業コロニーインダストリアルセブンで決着を迎える。宇宙世紀に移行しなかった西暦の歴史、そこでは人類の革新をかけた戦いが行われるのね。小惑星を改造した外宇宙航行母艦の上で。ガンダムファイトでおなじみの未来世紀は、デビルガンダムと融合したデビルコロニーから地球を守るガンダム連合として出撃するよ。そして火星ね。革命軍として、鉄火団として最後の戦いに挑むことになるのね。いずれにせよ、小隊長君にとっては厳しい戦いになるだろう。君ならば乗り越えていくだろうかね。小隊長、準備しろ。小隊長、ブレイクミッションスタートだ。ここが小惑星基地アクシズ。地球まですぐだね。私は連邦軍マッケンジー注意です。一緒に戦いましょう。こちら白の天田少尉。了解です、注意。これより共同戦線を展開します。最悪我々だけで。待って、正面で戦闘。もしかして天田隊員じゃない？なんか獰猛なモビルスーツが暴れてる。ガンダムバルバトスルプスレクス、狼の王の名を冠するガンダムスレームだ。あれ、敵かと思ったら小隊長か。ユノたちもいるの？それバルバトスなの？尻尾がついてるけど。あれはハシマルについてたものを移植したんだよね。なんか不思議なんだ、今まで俺に尻尾がついてなかったのは信じられないくらい。それよりここどこ？オルガは？ここは地球のすぐ近くだ。君には火星に戻ってもらいたいそうだ。わかった、そっちに行けばいいの？小隊長さんについて行って。目標はアクシズの動力システム、全部で4つ。核パルスエンジンを止めねば落下は防げん。2、3機は破壊する必要があるだろう。了解。じゃあ三日月君、火星に帰る前に一仕事お願いね。うん、さっさと終わらせて帰ろう。行け。だから私たちが確
しないと。分かった。仕事でしょ。二三機は壊さないといけないのね。次も探さないと。あっ、すごいな。展開。直撃。いいぞ、その調子だ。当てる。動力システム破壊確認。これでアクシズの加速は止まるの？いや、足りんな。あともう一つは破壊したいところだ。分かった。見つけて壊せばいいんでしょ。続くハッチの電子ロックが解除された。アクシズの伝送系にも影響が出たみたいね。行きましょう。サクラ、ここはどうなってるの？地球に落ちようとしている小惑星、その中に作られた基地だよ。アクシズ、ネオジオの拠点そのものを地球に落とす。アースノイドとスペースノイド、行き着くところまで行き着いた結果だ。潰さなきゃ潰されるもんな。デラーズフリートのモビルスーツだ。動力システムの周りにもいたな。このブレイク現象、さっき発生したものだね。83年、10年前の事件、シャアの反乱と何か関係があるのかしら。これで決める。で、いけ、落ちる。当たれ。さすがだな。当てる。ちょ。
リム。あれ、ドラッチェがいる。デラーズ戦争時のこの時代から10年前の機体になる。アクシズ落としと星のクズのコロニー落としが紐づいてるのかな。そういうパターンはこれまでもあったのね。いけ、もちろん。さすがだ。いけ、いいぞ、その調子だ。オールレンジ攻撃、当たれ。すごいな。いいぞ、その調子だ。これで3機目のシステムを破壊したよ。毒を食らわばさらまれよ。すべて壊す、やってやる。2機目を破壊した時点で先へは進めるのだがね。ユノ姉さんもやる気だし、4つ全部言ってもいいかもね。の悪魔、我々の邪魔をするな。レギンレイズジュリア、ギャラルホルンの新型試作機。この敵は私の獲物。ジュリアの性能ならばいける。月外縁機動統合艦隊ジュリエッタ・ジュリスト。二号コロニーの星丸戦では一緒に戦ったけど、今回は敵だよ。邪魔だな、あんた。これ以上はどこにも行かせません。ラスタル様のためにもここで遅れを取るわけにはいかない。俺はまだ止まれない。鉄火団の悪魔と凛々しき女騎士の戦い、よもやこんなところで行われるとはな。こいつの相手は私が。こいつしつこいな。私はラスタル様の剣。ラスタル様のため何人にも遅れを取るわけにはいかない。生きる
どうしてここまでラスタルエリオン総司令官のことを？彼女には身寄りがなかった。あなたを行かせるわけにはいきません。お前消えろよ。まず本来生死で行われる戦いが起きている。このままでは間違った歴史が登録されるぞ。ねえ、何人殺せばいい？あと何人殺せばそこへ着ける？教えてくれ。俺がいつか。団長、どうしたの？三日月君。三日月君の様子がまずいよ。これ違う。この人の強さ、私が知っているどんな人間とも。なぜだ、なぜまだ抗う？無駄なあがきだ。こんな無意味な戦いにどんな大義があるというのだ。大義？何それ。そうだな、俺には意味なんてないけど。あくまで今は俺にはオルガがくれた意味がある。だからこそ。そうだ、生死に戻るためには彼の気力が必要になる。何なのです、あなたは。果たすべき大義もなく、なぜ。三日月君、あと少し。団長のために、鉄火団の家族のために。俺たちは行くんだ、本当の居場所に。行かせない。レギンレイズジュリア、ブレイクアウト成功。三日月君、体は大丈夫なの？うん、平気。帰らなきゃ、オルガのところに。三日月オーガスも本来の歴史に戻った。最後。え、今の爆発は何？ロンドベルの工作部隊の仕業だろう。ここは静止通りの展開だ。本当にアクシズを内部から破壊できるの？そのはずだけど、ここはブレイクミッション。何がどうなるか。ここに来てアローズのモビルスーツが。そんでもって動力システムもあるよ。西暦の歴史からのブレイク。これ何だ。アクシズ落としの阻止だけで精一杯だったのに。行け。すごいな。当たる。オールレンジ攻撃。いいぞ、その調子だ。ギュッ、ザンダ。完全な時に行く。ゼイクロー。こいつ、さすがだな。落ちる。展開、直撃させる。これで動力システムは全て破壊できたはずだ。ちょっと待った、ブレイク現象が新たに発生。やりすぎちゃったってこと？それは分からんが、我々が修正すべきブレイク現象とは別物のようだ。
ここだ。ここは地球のすぐそばだっていうのか。あ、アムロ隊員いたよ。ユノ姉さん、隊員じゃなくてチョイさんだよ。じゃあこのブレイク現象って、アムロレイが狩るガンダムの系譜、その最初と最後ということだ。なるほどな。納得してる場合じゃないでしょう。こちらホワイトベース隊、アムロ少尉。小隊長にユノさんたちか。シャアは、シャアはどこに。ここにはいるんだけど、お探しのシャアはいないというか。ここはアバオア空ではない。だがガンダムが戦うべき場所であることは確か。ブライト艦長さんも頑張ってる。まずはここから脱出しよう。シャアがいない。だけどこの感じ、何かがいる。ブレイク現象だ。アローズのジンクスだ。あ、この先だよ。大きなブレイク反応を感知。西暦の時代がどこまでこのミッションに関わっている。ここまで散発的ではあるが、宇宙世紀、ポストディザスター、西暦、どんな紐づきかしら。シャア総帥だといいんだけどね。そこ、いいぞ、その調子だ。ジェイク、すごいな。オールレンジ攻撃、いけ。いいぞ、その調子だ。ジェイク、ちょっと急にザフトで、ガナーザクウォーリアだ。こんな狭いとこでぶっ放さないでよ、このゴリッパザク。こいつ違うぞ。ザクなんかと装甲もパワーも、それどころか歴史が違う。ここに来てコズミックミラーだと。ますます、最後にいるのは誰なのよ。さすがだ。いけ。デラーズ紛争時のモビルスーツだけど、まさかどこかで10年前の戦いと紐づくブレイク現象が起きているのか。ジェイク、くそ、まだか。ブレイク反応までもう少しだよ。なんかアローズ軍が増えてきた。ブレイク現象は宇宙世紀じゃなくて西暦2300年の歴史から。ホストディザスターはコズミックイラの可能性もある。予想がつかんな。誰だ、誰かが僕を見ている。オールレンジ、いいぞ、その調子だ。そこだ。ガンダム行く。
なんだ、ガンダム。さあ始めよう、来たるべき未来のために。うわ、イノベーターのドンが登場だよ。西暦の歴史からネオジオの総帥じゃなくて。そうだよ、名前はリボンズ、リボンズアルマ。大返して。ガンダムとガンキャノンを合わせたような新しいコアブロックシステム。僕はイオリア・シュヘンベルグの計画を忠実に実行している。イオリア計画、結局何をするためのものなの。人類にこの計画を遂行することはできない。できるのは僕たちだけだというのに。産業革命以来、機械文明を手に入れた人類はその知恵で争い滅びに直面してきたとある。優れた指導、いずれ人類はイノベーターになる。時代の変革期には古きもの、悪しきものを切り捨てなければならない。愚かな連中を誰かが諭してやる必要があると思わないか。それがお前だって言うのか。人間の価値観は狭すぎるんだ。僕らはもっと広い視野で物事を考えている。勝手をする者には罰を与えないとね。こいつに、人が人に罰を与えるなんて愚かな人間だ。イノベーターは人類を導くもの。そう、上位種であり絶対者だ。人間と対等に見られるのは我慢ならない。力の違いを見せつけてあげるよ。普通の人間でないこと。人類は試されている。滅びか、それとも再生か。イノベーターは、イノベーターの出現を促すために作られた存在じゃ。僕はイノベイドを超え、真のイノベイターすら忍ぶ存在となった。そうさ、人類を導くのはこの僕だ。神にでもなったつもりか。僕は神そのものだよ。信仰の対象ではなく、人間を管理し未来に導くのだから。そうしなければ人類は戦争により滅び、そう考えているのだよ。彼は救世主なんだよ、僕は。でも、優秀な量子コンピューターをうまく使えば、人間だって。人の手に余るシステムは、この僕が管理する。エゴだよ、そんな歪んだ。僕の知らないガンダムの力だと。違う、これは人の力だ。君には新しい可能性を感じる。ニュータイプというのかな。僕は特別な人間じゃない。これだけ戦い抜いてこられたみんながニュータイプなんだ。バカな、愚かしいよ。だから人類の管理を。そうさ、そうでなければ僕が作られた意味がない。存在する意味も。私だって作られた AI だけど、一緒に未来を作っていくのが役割じゃないの。過当な人類などと一緒に。そうやって、一つ言っておくよ、君はイノベーターになれない。悲しいけど、それが現実なんだよ。そんなものは望んじゃいない。僕は普通の人間でいいんだ。リボーンズガンダム、およびガンダムのブレイクアウトを確認した。私たちもブレイクアウトするよ、小隊長さん。アクシズの落下はどうするの。奇跡を起こすには足りないものが多すぎる。この瞬間にふさわしい男たちが。